はい、どうも、ジンです。今回ね、3分間でくしゃみを何回できるかやってほしい言うてね、こういうコメントがね、ありましたんで、ちょっとやっていこうかなと思います。しかもね、ちょうど今風邪気味なんですよ。ちょっと声聞いてもらったらわかると思うんですけど、鼻声なんですよ。だから多分ね、こんなんなると思うんですよ。もうこうやね、だから。もうこう、なると思うんですよ。鼻水、うわってね、土曜日に調子悪くなって、今、木曜日なんよ。土日月火水木6日間もなったな。インフルじゃないね。熱もないし。まあ病院行ってないか分からへんねんけどもね。鼻水えぐくてちょっとしんどいなぐらいの。うん。でも完全に今ほぼ治りかけないけども、鼻声だけが治らない。で、鼻水も出る。これもするしかないでしょ。いうことで、今からやっていきたいと思います。タイマー準備しまして。もう一つ忘れていたね。小よりさ、小より。丸まらん。皆さんも小より作るときはデコの油を塗ってから回しましょう。だともう完璧になりますからね。じゃあ、タイマースタートしたら小よりを入れますから。これな。これストップウォッチの方がいいんちゃう？これ押したら始めますね。次、小より作らな、小より。ちょっと待って。そば。えちょっと待ってよ。タイマーわかるから。タイマーしてるから。したった。ラストぐらい。おお
視聴者プレゼントや。もうあげる。嘘。3分経ちました。何回できたかな。ここ貼っときます。でん。なんか、1回目の時はまあ、くしゃみしたいなーみたいな感じ。で、くしゃみし終わって2回目させた時、もうほんまここ、貝だけ、こそばいだけ。もうくしゃみで、めっちゃ鼻を、ゴリゴリゴリってほじりたい感じの気分になります。皆さんもよかったらぜひやってみてください。ありがとうございました。今回もね、ご視聴ありがとうございました。面白いなとか、こいつカスやなとか、なんやこいつみたいな感じで思ったら、グッドボタン、チャンネル登録、よろしくお願いします。全然、チャンネル登録、欲しい。チャンネル登録は欲しいな。グッドボタンはまあ別に正直どっちでもいいかもしれへん。心ではちょっとチャンネル登録の方がちょっと